どうも、ボヒケンです。本日は金曜日、ちょっとね、もう午後1時ぐらいなんですけどね、昨日からね、クソ体調が悪いんですよ。正確に言うと昨日の夜、寝るとき、夜、夜中の2時ぐらいに寝たんですけど、布団、ね、パニック障害、いつもの、発作、前話したことありますかね、寝る瞬間に発作出るっていう時あるんですよ。で、僕の場合は、人によって違うと思うんですけど、で、僕の場合は寝る、時に出る発作っていうのは、布団の中に入りますよね。で、横になりますよね。で、うとうとしだして、スッて眠りに入った瞬間にね、猛烈な吐き気みたいなのが出るんですよ。っつって。ほんで、バッて目が覚めて、覚醒して、あの一瞬で、ほんで、久しぶりに、まあ、昨日ですよ。久しぶりに、入眠時の発作、これ出たらなんで、そのまま目つぶってたんですけど、もうそこからダメなんですよね。胸のあたりがチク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 たんで、で、後頭部の辺がローンって重くなってね、で、汗がダラダラ出てきて、うわーっていう感じでしたね。で、それを、なんとか寝ちゃわなきゃって言って、もう目つぶってこうじーっとしてて、ほんで、どうしようかな、薬飲もうかなとか思ったんだけど、で我慢してて、ふって落ちそうになるとまた、ってこう吐き気みたいなのが来てっていうのが何回か繰り返して、で結局、あ、これダメだってパッてもう起きて、それがね、明け方の4時だったんですよ。うん。いや、2時間ぐらい布団の中でそんなこと繰り返してたんですね。ほんでちょっともう起き上がって、起き上がったらもう普通になったんですよ、全然。ええ。おいで、まあ、そこからもう、1時間ぐらいちょっと座ってぼーっとしてて。ほんで、そのままちょっと、ソファーで寝てしまったという感じでね。いやー、ひどい目にあったなーなんて思って、今日、まぁ、ちょっと10時ぐらいに起きて。ほんで、下に降りてきて、さっきじゃないですけど、事務所。まぁ、チマを散歩して、今、チマもいるんですけど、ほんで事務所に座って、いや、昨日ひどい目になったなって言ったら、また発作出て、ほんで今やっと立ち直りました。ああ、まだ胸がすげえ痛い。いやー、何にも、なんだろうね、精神的にも追い詰められてないから、なんでだろうっていう感じですね。今、まあ、発作から立ち直ったばっかで。ちょっと体がすごいだるいです。いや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 。パニック障害って何なんだろうね。本当に。もう。まあ、とにかくそんな感じでね、ちょっとさ、この話は別動画でこれだけで出そうかな。最初からやり直そう。どうも、ボヒケンです。本日は金曜日。作業始めていきましょう。昨日ちょっとここで終わっちゃってたんで、このコイルと、抵抗器とコイルでデスビにつなぐ配線をちょっとね作り直してってみたいと。水温計のやつもちょっと作り返してあげようかな。まあ、ちょっと一回中入って見てみます。では分かりましたね。これこれコイルのデスビにつながるところにこれつながってたんですけど、これ追っかけてたらタコメーターの電気みたいですね。んで、こっちはちょっとまだわかんない。だから1本ずつ引き直していくか。で、これは配線別にね、黒く色がついちゃってるけど、そこまで色がついちゃってるだけだな。塗っちゃったんだろうね、こう一緒に。あ、でもここに
触るとわかるけど、ここがちょっと、ああ割れてるな、やっぱり変えるか、やっぱ途中から。でこれは変える。でこれがマイナスにつながってたんでね。でここからプラスにつながってるから、まずこっちへ行く電気をやつを変えてあげようか。そうしよう。さてこれはタコで分かりましたが、次ここね、あれどれどれだ、これ、コイル、あこれこれキーシリンダーにつながってるんですよ、キーオンだと思う。でそれがここに入って、ここからプラスなんですよ。でここを見るとわかるんですけど、やっぱり1個電源が取られてて、それ今調べたら、よいしょ、こっちの配線につながってるんですよね。このね、どれだ、この細いこれ赤だから電源配線だよね、やっぱりこれ。でこの3本のこいつは何なんだろうと、ちょっと向こう方行って潜って調べよう。よし、これがワイパーのやつか、もしかしたら。今バッテリーをちょっと外して、この配線を、まあこれもちょっと作り変えた方がいいんですけど、よいしょ、まあマイナス、フレームからの方がいいと思うんだけどな、どうするか。これとあとなんか一個殺されてるやつが出てきたよ、これ。これは何だったんだろう、まあ、ちょっとその辺は後でやろう。もういろいろ出てきちゃった。だからさっきの配線、スターターのここの赤いやつありますよね、これがスタータースイッチ、あのスターターのあのソレノイド、キーオンでバウィーンってかかるところの配線なんですよね。こっちメイン電源で、それをだからキーオンで電気がいったら同時に、いやこれ多分キーシリンダーのイグニッションに普通つなげるんじゃないのかな、多分そうなんだけど、まあ一応それでもかかるにはかかるんでしょうけど、キーオンで、やっぱスイッチ、キーシリンダー、そうだな、ここから行ってるんだもんね。キーシリンダーの方、じゃあイグニッションっていうのはどこへつなげてあるんだろう。ここにちっちゃいなるでしょう、ここに。これをプスって刺して、で回すとね。いうこと。なぜこういう仕掛けになっているとかよくわかんないですけど、実に不思議です。まあいいや、とりあえずキーシリンダーを外して下へ落としていきます。外れたけど落ちてこない、何かに引っかかってる。ああ、いろいろとな、厄介だな。これはこれですごい、外せるようにしといてくれればいいのにね。参っちゃうな、ラジオちゃん。ひでえや、これ。ここの殺されてるやつ、これワイパーですね、ワイパーの電源につながってる。キーオンで、いや多分おそらくこっちかこっち、どっちかにつながってたと思うんだ、こっちかな、わかんないけど、どっかにつながってて、多分石だろうな。
まあ、でキーオンだと電気がいってでワイパースイッチでワイパーが動くっていう形になると思うんだ。なんか抜かれてるけどね。でワイパースイッチどこにあるんだろうこれ。よしよしよし、調べるだけで何日かかっちゃうって話ですよねちょっと水温センサーの配線も劣化がちょっと激しいので抜けちゃったり折れたりちょっと一瞬溶けてるとこもあるんで、よしこれも交換しようついでなんで。でこっちへ回すんでなくてこっからこう持ってこう。本当はここのセンサーから取ってやるともうちょっとねあれかもしれなかったな。まあここにくっついてるんでいいにしましょう。これ水漏れた後じゃないのかな、ミケ君とこのね。まあいいや、とりあえずで水温こっから出してあげよう。よし、こっちの配線はこれで OK、 全部つながった。で水温計もちょっとこっちへ。でちょっとこのメインもあのオルタの配線ね、これもちょっとこの辺ほどかないとわかんないんだけど、ここから中でここに多分入ってると思うんだよな。でその辺をちょっと見て、うん、パリパリ割れちゃうような配線じゃねえな。ここだけ直してやればいいような気もするけど、まあいいや。次は今度はまた室内に行って、だいぶ綺麗になってきましたね、オーナー様。いい感じで、でダメなところは全部変えて引いてると。でちょっとこっちの配線も直したいな。まあ今やってるのはだいたいメイン配線ですね。よいしょ。で水温計がこっちに来て、これはもういらない。よし、うん、余分なやつは全部カットしたやつ。あ、ちょよし。で次にやってくのがこっちだな。もうここはオリジナルだから変えようがないですよね。でこっち禁止リンダーに入って、だいぶこっちも綺麗になってきましたね。